はい、テニスばかりするおじさん私は接客業をしているのですが、ムカつくお客さんが多くて困ります、うん、腹の立つ客に対してわからないように文句を言う、言う方法はないものでしょうか。はい、あそれは腹立つ人っているもんな。そうなんですよ、いるんですよ。これ僕昔バイトしてた時に、うん、やっぱ文句言いたいじゃないですか。まあクレームを言ってきたり、はい、なんか変なクレームを言ってきたりね、はい、そうなんです。それで頭を下げる瞬間に、文句を言った瞬間にももくそ胸ぐらつかまれたえ、つかまるの？つかまる。その、証拠写真もあります、あります。どういうこと？防犯カメラみたいな、防犯カメラの、で、あれか、漫画喫茶のやつ。そう、漫画喫茶のやつです。あそれをチラッと見た、俺もうね、だからそういう人多いと思うんです。ムカつく客も多いし、うん、だからそれの対処法をぜひ。はいはいはい、はい、ちょっと待ってください。接客業してたやろ。俺してて、飲み屋もやったし、やってたから、うん、まあ俺だ、どのぐらいの腹立つかによると思うねんけど、いやもうまず基本食べ口や。ああ、何屋さん？居酒屋さん。居酒屋、うん、ちょ、ビールまだ頼んだけど。もう少々お待ちください。え、先言うてんもうそれ。あ、はい、すいません。早して。はい、あと何おすすめ？おすすめは、うん、当店パリパリサラダになっておりますけど。サラダ？はい、ないの？もっとガツンとしたやつ。あ、ガツンとしたやつが欲しいですか？用意しときよ、それぐらいは。お前、いや、ないのこの店。じゃあなんかこれ売りですみたいな。ガツン！ないのお前ないのお前ガツン！これガツンがよろしいんですよね。いや、なんかそのおすすめのな。はい、じゃあお前でも店長おるやろ。店長が入ります。呼べよそいつ。そうじゃあ、うん、店長ちょっとすいません、うん、あ、何かありましたか？いや、おすすめ出せよ。あ、お前のパリパリサラダになる。なんでサラダやねんお前のとこの店。いやですか、もっとガツンとしたら。ガツン